よしよし。よしよし。あ、これね。いっちゃう。セルフの話するから、セルフから。ひろひろひろ。だから、結局だもん。なかなかね、だから、坂本くん？だから、なんでミュージシャンになるのって意味ないじゃない。お前がミュージシャンだったから。っていうような、いろんな、なかなか結婚できなかったな、あの人。めっさん昔の今の話。な。で、じゃあ、例えばその途中で、テルモが大好きだった、アメリカンストーンの、ボブ・シーガー。バンド名、シルバービューレットバンド。まあ、銀色の、ビューレットって玉かな？弾が？銀玉。ピーピーかな？ 銀色のミツコ。銀芸やったから、セルモの。銀色だったっけ？だから覚えてあったのかな？セルモのことね。もしボブシーガーさんとも結婚してへんし。で、ボブシーガーさんと出会った時は、ボブシーガーさんの歌にもあるように、あの人だから不倫の歌多いんで。ボブシーガーさんもそれでも破滅したんで。で、そんなの不倫の結局、解決がもう和解。で、その不倫された旦那、うちのね、当時アメリカ人の旦那、うちも日本にいちゃうで。ただ今回の話結構覚えとったの時はなんか、まあいいや。で、ボブシーガーさんのバイクの後ろに乗っけてもらったけど、不良とされたんちゃう？っていう話があって。で、死んだ。まさかという話。それからボブシーガーさん壊れてな。で、やっと復帰して、最近はゼペット化しながら、弾いた後も引退するみたいなじゃん。音楽活動に合わせて。で、その時も不倫に過ぎなかった。 その時の子供がロシナっていう名前のはずやねんね。で、まあ、うちにもロシナっていう猫おるから。で、その時不倫された人が結局どうなったのかな。その時また横山喧嘩してんのかなって。ちょっと待って。だからぐだぐだになるのもどうしやんないの。知らんぐちゃぐちゃもややこしくなるやろ。だから誰かと結婚したいなんて執着はね、もう次元超えて、つまりぐちゃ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 ほどけない一本になってね。なんでこんなになるまで愛し合ったんですか。これ、それ愛し合ってたんじゃないやろって。なんか求め合ってたっていうのが性格やし、ちょっと違ったよな、あれはっていうふうに感じざるを得ない。でもね、そばにおったら、やっぱり愛し合うの、セルモと一緒みたいな。それが相性でしょうね。離れてみれば、なんであんな女だって思ってるかもしれんね、もちろん。そんなもんやねんって、実は。だからまあ、それでいいじゃない、それはそれでね。また結局、いろんな人に巡り合ったの？結局、セルモシリーズ？セルモ類型というか、セルモ的なっていうか、まあ、セルモの細胞が、その次に行っては猫なだけやけど、だんだんね、遺伝子がまた形質を復活していけば、人間の遺伝子はね、形成できるでしょ？そして生まれた人。まあ、猫から人間ってまあ、必要な部分だとちょっとのはずです、きっと。多分。それとはずやん。あんまりそこから先はあんまり詳しく覚えてないけど。昔はね、そういったことの専門家でしたけど、そういった頃の遺伝情報もお分かりしたんじゃん。知らんけど。別の遺伝情報と、きっついてうちの DNA できてるんちゃうかな。だから、なんかそうやったよなって気がしても忘れてるし、大事ね、今回の人生終わったら、結構大変な仕事やった。だけど今回。みんなもそう思ってください。うちの仕事がね。みんなの仕事も大変だったんですけど、でしょうけど、うちの仕事ってなんかわけわかるんでしょ？ね、これも終わったら結局うちからこの字が出ていくから。今の人生のうちに出ていく可能性高い。なんだかって、うちにおってうちを守るって困難だし、別の場所からうちを守る時にワンセット移動できへん。飛ばれへん。飛べる飛べないの問題だけど、ワンセット移動し、ワンセット取れたらうちの体だけ。うちの娘は、うちが今持ってるこの、なんか自我政府みたいな。が持ってへん、もちろん。別人やもん。だって今のこの自我政府、うちの人生から染み出してきたもんやねん。そんな娘持ってたらおかしいよ。だからうち自身やけど、娘もな、確かに。卵子ってそういうもんやけど。な、うちの卵子と娘の卵子は一緒よっていう意味でもあるし、どう言ったらいいのかな。うちという卵子は娘という卵子と同じ卵子やねん、実は。
どの女性も好きなの、実は。で、まあ、それはそれとして、結局、だからと同じ字が持ってた。おかしいやろ、怪しいやろ。しかありえんし、相性悪い。第一。今、うちがこうやって作り上げた字が、セーフっていうのは、うちの人生からしか、抽出できないし、しかも、うちの人生しか解釈できへんはずやん、今度。ていうか、解釈したらあかんはずやん。解釈できへんはずやん。ていうか、解釈したらあかんはずやん。他の人の人生は別の人生やからやねん。なんか、これうちの娘、これこんなつけとったの、そういえば。思い出してきた。ていうか、うちむしろこっちやったんちゃうとかね。こっちって言ったけど、娘やったかな、この人の。あれあれあれって、こんな感じになるわけ。違うな、こんなん。同じ卵子、いや、言ってるやん。字がそういう時飛び込んで、あれ娘どうだっけうちとか。そうやって誤解を感じてしまう。それは自我の特徴やな。知らないんですよ。だから娘のさっき喋った自我とは、出会ったり別れたりなのね。それは肉体とか細胞遺伝子はね。自我とは腐れへんだけど、だけど別れる時は細胞から自我が徹底的に別れちゃうの。もうあなたには迷惑かけません。って言っちゃうわけ。そういったものです。